はい、今回は、十段戦の予選から、シャイーミー六段対大谷浩一九段の一局を紹介したいと思います。はい、黒番が、シャーさんですね。はい、そうですね、シャーさんと時々これ愛用するかもしれませんね。早速三三と。はい、まあ昔はねこういうような碁が多かったですけど、最近はあんまり見ないですねこの形も。まあ2と挟む、このなんでないんでしょうかね。こういうとこが残りあるのでちょっと甘いんでしょうかね、やっぱり白がね。まあでも、はい、こう打って、はい、すごいですね、また3-3と。はい、もうから、早くもね4隅取ったような構えです。まあ、早速消しに行きましたね。まあまだね囲わせてからまだ入るっていうこともできますんで、例えばこのようにねじっくり、はい、まだ打ってるのもありそうですね。趙治勲先生とかならねこういうようなタイプかなと思います。まあ早めにね消すのは小林先生とかね、はい、そういうタイプでしょうかね。そうですね、割り込みは強く出ましたね。こうやって先手を取ってね、なんかこう打つのも分かりやすいんですけど、これは一応こっちから打つ手も、ないわけじゃないので、ただこの場合はちょっとやめましたね。こういう形になるんでしょうか。まあこれだとまあこのぐらい厚くなるとねこの石が攻めれないかもしれませんので、この図はしませんでしたね。まあこんなところでしょうか。そうですね、白はこれで、まあ、こちらも打ちたいんですけどね、こういうところ打たれるのが嫌でしたでしょうかね。まあこれはこれでまだまだ難しいような気もしますけど、実戦はこうやって、そうですね、これはまあこの石はもうね絶対助けてくれませんので、この2手とかどうだったのかな。これは手筋ですね。反撃を見た。はい、これはうまいことしましたね。はい、このコスんだ手が、あんまり働かなくなったので、これはこう次が効いてますんでね、これが本当にいい手パスに近い手になったかもしれませんね。この辺りは
黒がね、良くなってる感じがしますね。これで投了となりましたね。これは、割り込み。まあ、こうやるとこうやろうっていうことですね。で、こういう手にはあんまり考えると気がしないですよね。はい、これで。ということで、投了となりました。見事ね、シャーさんは実利を稼いで、それが成功した、一局でした。じゃあそんなところで、この場は終わりにしたいと思います。失礼します。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。